ま、いつかあなたにもこの気持ちがわかるようになるわ。それが大人になるってことよ、セボン。牛に諭される。皆さん、こんにちは。ただいまのアイヌトーン時刻は2020年6月18日、木曜日の午後5時58分です。では、本日のお知らせです。本日はキャンプサイトに宿泊のお客様が来られています。お遊びに来られたお客様に、アイナ島の魅力がしっかり伝わると良いですね。それでは本日も良い一日をお過ごしください。ほい、ということで、今回もやっていきたいと思います。お、スマホが鳴っている。もしもし、こちらたぬき商店のままきちです。買い取りボックスに入れてくださったお品物の代金 22,861 ベルを口座に振り込ませていただきました。ご利用ありがとうございました。またのご来店をお待ちしております。そういえばさ、つねきちから買った美術品は、お、来てる来てる。稲荷マーケット。あゆな様、ご注文いただいた美しい彫刻をお届けします。素晴らしいアートをお楽しみください。なお、返品は受け付けておりません。稲荷マーケット。ほう、受け付けられてない。アンチョビ。こんにちは、アイナくん。大切な友達にメッセージカードを送るのが今僕のブームなんだ。一番最初に送るのは君だって決めたんだよ。君の親友、アンチョビ。アンチョビは親友だったのか。待って、美しい彫刻、どんな感じ？ん？ない。あれ、私撮ってなかったっけ？え、撮ってなかったっけ？あ、撮ってないわ。やばいやばい。てか、どんなでかいものもしまわれるのね、あのポストに。こんな感じ。じゃーん。まあ、どんなのって、船の中で見とるけどね。みんな楽しそうね。よ、お出かけ帰ったってね。おしゃべりしよう。ごめんね、邪魔だね、ここ。虫取り、見回り、花の世話。これから何をしようかね。めっちゃスローライフやね。ま、やりたいことからやってっか、だってね。うんうん、それが一番。アイナちゃん、チャオ。今日も乗ってる？あは。お話ししよう。今日はこれから何して過ごそうかな。あは。みんな午後は退屈しとんやね。お元気そうね、生田は。話しに来たよ。今日のアイナ島も素敵ね。潮の香りで心が満たされるわ、生田は。まあ、島だから、周りは海だしね。よ、元気そうだな、キ。お話ししよう。なんかめっちゃパラソルかぶっとるけど。天気がいい日は心なしか、体の調子もいい気がするんだよな、キ。いいことだと思う、それは。じゃ、とりあえず、この美術品をね、見せなければ。お、起きてる、起きてる。どうも。こんにちは、アイナさん。アイナ博物館へようこそ、お越しくださいました。私に何かご用でしょうか？ってことで寄贈します。おう、そうですか。で、何を寄贈してくださるんですか？ワクワク。一応渡すまではわからんのやね、まだ。どうや。ほほう、これはこれは美しい彫刻ですね。いやはや何と言いますか、これほどまでに美しい彫刻だったとは。本物を、やったこちら寄贈品として大切にお預かりいたしますね。ああ、よかった。私の目は。狂っていなかった。展示室の作品の前のプレートに解説を載せておきますので、またゆっくりとご覧くださいませ。他に何かお手伝いできることはございますでしょうか？いや、大丈夫です。そうですか。では、自由にご見学ください。あれやんね。美術品は解説してくれんねやね。そこは詳しくないんかな？ふたくんも。解説してくれるかなとちょっと思ったんだけども。東京の散布、キャンプサイトに来てるお客様は一体誰だろうか。ちょっとメッセージボトルも落ちてないかなと思うようやけど、落ちてないね。あ、待って、こっちから通れんやつや。自分が設置しときながらあれやけど。さあ、どちら様が。誰やっけ？花子やったっけ？あっとった。ふふ、あなた人見知りしないのね。私の名前は花子よ。声かけてくれてとっても嬉しいわ。まあ人見知りする人間は多分ね、勝手に人のテントの中には入っていかないんだ。この島は空気も美味しいし、最高ね。もうしばらく滞在させてもらうわ。私もここに住めたらいいのに、セボン。君はちょっと、なんかでも、
服かわいい。いいね、その服。明日には帰らなきゃいけないなんて分かってはいたけど、やっぱり寂しいわね。こういう切なさって旅行あるあるだわ。一泊二日っすか。もしもこの島に移住できたら、キャンプでは味わえなかった島の魅力を楽しめたりするのかしら、セボン。どうかな、それは。きっといろんな魅力があるはずよ。でも住んでみないとわからない苦労もあるにはあるでしょうね、セボン。めっちゃなんか押してくるやん。キャンプといえばキャンプファイヤーよ。燃え盛る炎をぼんやり眺めていると、センチメートルな気持ちになるのよね。え、センチメートル？何長さ測ってんのよ。違うわよ。センチメンタル。聞いたことあるでしょ？ま、いつかあなたにもこの気持ちがわかるようになるわ。それが大人になるってことよ、セボン。牛に悟される。めっちゃなんか化粧濃くない？バカンス気分でこの島に来たけど、明日には帰らなきゃいけないと思うと、なんだかちょっぴり寂しいわね。アイル島に住めたら、どんな生活が待ってるのかしら。想像するだけでワクワクするわ、セボン。あれよね、自分がちょっと、来てほしいって思う子はあんまり言ってこんねやけど、って感じの子はぐいぐい来るね。普通の島だけどな。住んでると普通かもしれないけれど、やっぱりここは素敵な島よ。私が太鼓判を押すわ、セボン。眉間にシワが。私はちょっとゲームができないかなと。パジャマワンピー絶対可愛いやん。もしあなたが買ったらパジャマワンピーはプレゼントってことでどうかしら、セボン。やるやる。あなたならそう言うと思ったの。それじゃあ始める前に確認だけど、ゲームのルールはご存知かしら、セボン。知ってる、大丈夫。あら、それじゃあ早速始めましょう。まずはヨークカードを切って。さあ、引いたわよ。このカードは、ハート、ダイヤ、スペード、クローバーのうちどれなのか当ててみてちょうだい、セボン。いつも私クローバーって言ってしまうよね。クラブ。ダイヤ、どや。さあ、次は答え合わせよ。惜しい。残念、答えはハートよ。この問題、ちょっと難しかったかしらね。パジャマワンピ欲しかった。そういう女子力高いもの欲しかった。くっそー。待って、他の商品は。ラグラン T シャツ、急になんかあんまりいらん感じのものになってきたけど、まあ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 。だとしたら売ればいい。知ってまーす。あら、それじゃあ早速始めましょう。まずはヨークカードを切って。さあ、引いたわよ。このカードは赤と黒のどっちなのか当ててみちょうだい。赤。さあ、どうや。二択でもダメなんかい。じゃあ他の商品はどうでしょうか。他に何か持ってないっすか。く。全然ゲームの話をしやがらない。バスケシャツ。よし、じゃあそれで。さっきから急にスポーティーになってきたね。やります。あなたならそう言うと思ってたの。もう私の人となりを分かったのかしら。よし、来い。なんかさ、このミニゲームの種類めっちゃ減ったことない？あの飛び盛りに比べて。4択はね、難しいんだよ、クラブ。どや。難しいわ、そりゃ。二択にして、赤か黒かにして。あ、何も持ってなさそうだわ。なるほどね。てか、いつも思うんやけどさ、なんかこう、お、半妙。キャンプ、こういうテントから出てくるときとかさ、家から出てくるときとか、ちょっとこうなんかね、振り返って手を振ってあげればいいのにと思うよね。あ、家にいらっしゃるね。やっほー。よく来てくれたな。まあゆっくりしてけよ、中から。話を聞きに来たよ。今日はキャンプサイトに誰か来てるみたいだぞ。どんなやつだろう。花子やったよ。まあ、カポエラに関しちゃ、親にかなうやつじゃないってのは確かだと思うけどな、心。カポエラをたしなんでるんすか。え、待って待って待って。見てこれ。え、リサと怪盗の絵皿。あれ、全員に配られたのか。結婚式の。かわいい、飾ってんだけど。ね、今のあの、
このジューンブライドのイベントのやつよね、これ。かわいい。ちゃんと飾ってるのね。いいね、いいね。ちょっとびっくりしたいんやけど。ということは、ライオネル。飾られとるかな？飾られてなかった。いや、よく来てくれたね、まさしく。世間話でも。アイナくん、君昨日は随分と精力的に活動していたそうだね、まさしく。僕もアイナでの一日はあっという間に過ぎてしまうよ。まるで魔法にかけられたように。君たち寝てたじゃないか。なんか夜中とかでもさ、起きとる子は、まあおるんやけど、起きとる人起きてない日がある気がするんよね。まあそういうのもなんか、何バラバラなの？ん、なんか作ってる。やっぱみんな飾ってないね、他の。すみません、作業に夢中になってました。よ。何してるの？ふと思いとったんで、ポップのパンジーのリースを作ってるんですよ。これさ、なんかリースとか、なんかそれも、こういう種類があるってことなんよね。ポップとか。私前、なんかゲットしたとき、何やったんやっけ？なんか忘れたけど、知りたい。何がどうポップで何がどうなんかよくわからんけど。覚えましょう。ポップなパンジーのリース。イェーイ、覚えた。どんな感じ？こんな感じ。色使いがポップってことかな。なんかね、確か前ゲットしたやつは、どこだ？あら？これは貝殻か。ほら、クールなアネモネのリース。で、これはファンシーなバラのリース。このなんかヒアシンスっていうのとチューリップ、この辺なんか普通なんやけど、この辺も普通か。これはなんか菊の冠シックってなったね。種類があるってことなんかな？何種類か。とりあえず間穂だけっぽいね。まさかの飾られとるの可愛かった。普通に可愛かった。ちょっと待って、私今。よし。仕立て屋クーポンを持ってるので、引き換えましょう。2枚持っとったんかな？いらっしゃい。手作りファッションの店、エイブルシスターズへようこそ。どうもどうも。試着室を使いたいのね。どうぞ。あら、お客さん。仕立て屋クーポンを持ってはるんですね。3000ベル以内に商品なら1枚につき1点。無料で引き換えられますよ。ぜひ使ってくださいね。ありがとう。そのつもり。2枚か。駅伝な服。重ね着プリント T シャツ。これちょっと可愛いよね。タンクトップチュニック。でもなんかちょっと、なんて言うんやろ。模様の部分が。なんか自分の目がおかしくなったかのような錯覚が。レースのシャツ。私こういうシャツ現実で持っとるわ。持っとるわ、こういう柄のやつ。何がいいかな。エスニックワンピかわいいな。うん。え、色味的にどう？この色かわいいかな。でも現実の私なら多分この色を選ぶ。こっちにしようっと。ハイビスカスの髪飾り。あ、めっちゃ良くない？超良くない？かわいい。ストラップ付きパンプス。この辺の色？さっきのでもめっちゃ可愛かったけどね。エナメルのパンプス。あ、この辺の方が良くない？ビーズ刺繍のサンダル。この辺かな？色味。あ、でもこれにしようっと。かわいい、かわいい、良き。よきよき。おー、こんだけ買って1800ベルで収まる。やったね。仕立て屋クーポン。様々だわ。なんかさ、なんかめっちゃいいね。観光に来ましたって感じ。南の島に。おおきに、またどうぞ。かわいいわ。あ、マミーさん家におる。お邪魔します。いつも出しっぱやね、水。どうもちょうどお部屋でのんびりしていたところだったんでした、ふん。おしゃべりしよう。
昨日は随分いろいろなことをされてたみたいですね。私もエナさんに負けないように、充実した一日を過ごせるように頑張ります、タフン。まあね、とりあえず毎日毎日、気を揺さぶったりいろいろしてるよ。肩こりとか疲れが気になるときは、猫足バサブにぬるめのお湯を張ってお風呂に入るんです。お風呂の中で本を読んだら、夢中になりすぎて、お湯が水になってることもありますけどね、タフン。そんなに？そんなに？もうお風呂の中で、一応なんかお風呂の中で読めるようなのなんかあったよね。あ、家の中でもヨガしたりとかするんや。へえ、外でだけかと思った。猫足バスタブ。これは一応ピンク、なんかな？ちょっと濃いめのピンク？かわいい。うちのは水色やけど、猫足バスタブ。はい、そして、私もリサと改造の、絵皿をもらっとんやけど、実は一回も飾ったことがないんよね。一回も飾ったことがないんよね。やけんちょっとあんな感じなんやと、思ったより可愛かった。いらっしゃい。ゆっくり見ててくれよ。まあ、たまにしかおらんけん、とりあえず。何コッシンって、なんか可愛いんやけど。買う。買っちゃう。あのバッグも可愛いな。あのちょっとカゴみたいな感じのやつ。買う買う。このシンプルな感じ。ラタンポシェット。あ、なるほどね。ラタン。買います。今の格好に合いそうじゃないこれ。ありがとう。あとは、まあ、大丈夫かな。ってことで、ちょっと、ラタンポシェット。ほら、良きじゃない？こんな感じ。いいね、いいね。かわいい、かわいい。なんか、あの場所におったら、ごちゃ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 としている。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。いや、なんかああやってね、私があげたもの以外でもイベントとかでもらったものとか、自分とこに飾る住民もおるんやね、ちゃんと。